ヒカキン TV Everyday。 なる YouTube。 どうもヒカキンです。今日はこれまた面白いもの見つけてまいりました。まあもう動画のタイトルでバレてると思うんですが、これだよ。オリジナルキングトンパーキル。これ見てください、オリジナルですね。本当に好きなジグソーパズルが作れちゃいます。今回シャフト株式会社さんから提供していただくことができたので紹介します。今回はこれ M サイズと L サイズ、フレームも黒と白で注文してみました。結構サイズ違いますねこれ。まあ、自分の好きな画像でジグソーパズル作れるんですね。シャフト株式会社さんのホームページから自分の好きな画像をね、写真とか画像を送ると、こうやってジグソーパズルになって届きます。ホームページの注文画面に行けばわかるんですが、フレームの大きさ、色でピースの細かさとかすごい細かい注文ができます。そして届いた時にピースがバラバラの状態か、こうやってもうすでに完成した状態で届くか、それもホームページで選べます。僕はすぐに飾りたかったので、完成したこの状態で注文しましたけど、組み立てるのが好きな人はバラバラで頼んだか楽しいかもしれませんね。早速開封していきましょう。 L から行こうかな。ペルペルスルルー。おお、すげえ崩れそうで怖いですね。おお、一応これ崩れないように下にこう厚紙みたいのが入ってますね。あ、壁にかける紐とあとこの糊がついてきてますね。で、糊が乾燥すると光沢が出て美しい仕上がりとなります。わあ、これ怖いな、出すの怖いわこれ。バラーって言ったらもう全てパーだもんねこれ。意外と簡単。それじゃあ糊を塗っていこうと思います。こういう感じで、おお、めっちゃ透き通ってます。おおお、透き通ってんのかなこれ。透き通ってますね。やばいやばいやばい、これいいのかなこれ。こんな感じで塗っていきます。あ、全然伸びるんだこれ、柔らか。あ、よかったっすね。はい、全部出しました。ひたすら伸ばしましょう。溜まったらなんか嫌だな。つうか髪が入ってる。これはまずいっすよね。髪の毛が固まったらもう取れないからね。おい、よし、こんなもんでしょう。できました。これで乾くまでどんくらいかかるんだろうな。まあこれで乾燥するまで待ちます。 M サイズも同じように塗っていきます。よし、 OK です。一応両方とも塗れたんでこれで待ちます。どんくらいで乾くかわかんないんでちょっと待ってみます。はい、今糊を塗ってから3時間くらい経ちました。見てみたら乾いてました。うん、全然大丈夫、完璧に乾いてるようですね。うん、バッチリです。さあ、あとは額縁にはめるだけですね。透明なやつを外側に置いてこうして、で、裏に厚い板を入れると。おお、バッチリだ。おお、すげえ。なんかこうなるとすごいっすね。やばいやばい。まあ僕が背景真っ白にしてフレームかっこいいとまで黒にしたからなんですけど、ほんの少し家っぽくなっちゃいましたねこれね。多分普通に風景とか別の写真だったら黒がかっこいいと思います。はい、続きまして L サイズ。いや、なんか気持ちいいねこれ、はめる瞬間ってのが。なんかね、これ一からパズル作ったらもっと嬉しいんだろうなこれ、最後の工程ね。うわー、すげえこれ。これいいっすね。こういうまあ僕みたいな感じでするんだったら白い枠もいいっすね。まあ、この他にもフレームね、普通のこう明るい木の色あるんですよ。それが一番人気らしいんですけど、僕は白黒がいいと思って頼みました。その木も多分良かったね。頼めば良かったかも。はい、こんな感じですね。出来上がったから最後に、付属の紐がありますね。これで壁にかければ完璧ですね。できました。こんな感じですね、こんな感じ。ちょっと部屋にかけるところがないんで、仮にね、ここにドアのとこに引っ掛けてみましょう。雰囲気だけでもね。はい、いてていて、こんな感じになります。いいね。まあその他フレームの種類とか、まあ、ピースの細かさとか、これ以外のサイズとか、そういった詳しい情報はシャフト株式会社さんのホームページに書いてあります。動画説明文にリンク貼っておきますので、ぜひぜひチェックしてみてください。これから大切に家に飾らせていただきます。バイ。
ダラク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  YouTube YouTube 夢をつかめ YouTube